シャロックさん、こっちです。現場はこっちです。どこだ、岩田村君。シャロックさん、ここです。どこだね、ワトソン君。お、なるほど。我が家の向こうの滑り台が急すぎて落ちて亡くなったものだと思われます。事故ですね。今回は事件性がないですね。いや、ちょっと待つんだ、ワトソン君。シャロックさん、それ帽子が曲がってますよ。えい、大人の事情だ。ワトソン君、これは事故ではないぞ。え、どうしてですか。まず第一に、なぜこの被害者はパンツ一枚で滑り台をしようと思ったと思う。それは何か性癖的なものじゃないですか。いや、普通の人ならそんなことはしない。そしてもう一つ。何ですか。口元を見てごらん。口元。泡を拭き取った跡があるだろう。その泡を調べてごらん。シーソンコリド。そう、被害者はここで死んだんじゃない、他の場所で死んでここに連れてこられたんだ。なるほど。そしてあの急な滑り台の下に置いて事故死に見せかけたと。まあ普通滑り台で人は死なないと思うけどな。シャロックさん、犯人は誰なんですか。そうだよね、ワトソン君。全ての可能性から考えられるに、犯人は中の人だ。そうですよね、中の人。そんなことを考えてみてごらん、ワトソン君。自由に動けるのは中の人しかいないんだ。確かに。そうだろう。俺たちだってこうして中の人に侵されなければ動くこともできない。確かに。つまり中の人はこの被害者を他の場所で殺害してここに置いて自分でガムテープを貼ったと。ガムテープは私が貼りました。つまり今回の事件全ては中の人の仕業です。リアーティーじゃなくて。そう。落ちが浮かばない。お大事に。動いた。最後までご視聴いただきありがとうございます。ありがとうございます。パソコンの方はこちら、こちらのキット200からチャンネル登録お願いします。ツイッターもやってるんで、こっちのアヒルさんからお願いします。スマートフォン、タブレットの方は下の概要欄からお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。
じゃあね。わかった。よろしくね。お願い。